FM Naha. Your radio station. 町側魅力再発見那覇町ファンクラブ。この番組は那覇町和連携プロジェクトの提供でお送りいたします。はい、皆さんこんにちは。2019年5月3日金曜日、那覇町ファンクラブの時間です。今日は第99回放送、そして令和第1回目の放送ですね。全国お祝いムード一色ですが、今日もオレンジ一色のオレンジマンです。よろしくお願いします。さて、令和元年2019年5月3日、今年で何年目なんですかね、2019年5月3日は、沖縄初の路面電車、沖縄電気軌道が開業した日、大正3年1914年のお話ですね。大門前って書いて宇府城名と読む現在の久米あたりから首里までの 5.7 キロが開通されました。それまでは南大東島とか沖縄本島でサトウキビの運搬用で鉄道は導入されていたんですけども、人を乗せる、人を運ぶ目的では初めてでした。開業直後こそ物珍しさで大変混雑したようなんですけれども、開業前の試運転期間中に脱線事故があったり、ポールが脱落事故があったり、前評判がちょっと悪かったのと、そもそも那覇と首里の間は当時徒歩で移動するのが当たり前だったり、そして電車に並行する形で、バス路線が開設されることなど壁がたくさん出てきてですね、20年ほどで廃業になってしまいました。当時の宇府城通り、大門通りと書いて宇府城通りは最も栄えた繁華街だったんですけども、電車開通の翌日の5月4日、1年に1回だけおもちゃを買ってもらえるゆっかの日だったこともあって、大混乱がどんだけすごかったかっていう話はまた別の機会に。さて、那覇町ファンクラブの放送は毎週金曜日、那覇の商店街から FM ラジオ 78.0MHz でお送りいたしております。翌週には YouTube で日本全国世界各地の皆様にいつでもご覧いただけるようになりますので、那覇町ファンクラブで検索して過去の番組も合わせてお楽しみください。今日も商店街の面白情報を探しに出かけましょう。それでは始まり始まり、アネッタイラディオ FM ナハ。はい、ここからはアルゼンチン生まれのマチャッチャアメリアとお届けします。オラアメリア、コマシタ。オラコマシタ、ウェナスタール。皆さんこんにちは、アメリアです。平成から令和になりましたが、はい、まだちょっと慣れませんね。慣れませんね、はい、と言いながらちょっといつもと違う場所で、違う場所にいますね、はい、スタジオの中で放送を、うん、していて、実はまだ平成なんですよね。そうです、平成のうちに令和のちょっと収録放送させていただいてるんで、はい、世の中がどんな感じになってるかは想像で喋っておりますが、そうです、きっとなんか楽しい感じでしょうね。はい、はい、今日は5月3日の放送をしております、はい、それでは参りましょう。那覇町宝箱。那覇町宝箱では商店街で活躍しているお店の皆さんをゲストにお招きしていきます。魅力的な品揃え、専門店ならではの豆知識、個性あふれるお店の方々のお話を聞いていきます。アルゼンチン生まれのマチャッチャ、よろしくお願いします。はい、もう今日はですね、今日はね、お店の人じゃないんですよね。ではないんです、はい、ちょっと素敵なゲストで、はい、ですけれども、令和第一弾、令和第一弾ですね、はい、それはどういう、流れでこういうことになったか、はい、ゆっくり聞いていきましょうね。まずは紹介しちゃいましょうか。紹介しましょう。本日のゲストは旧エビ熱血釣り塾長の山城素直さんに来
来ていただいております、はいはい、山城さんこんにちは。お願いします。こんにちは。よろしくお願いいたします。いいね、第1回目で第1回目は最高だよ。こういうの記念すべきじゃないですか。それもまた99回目。99回目、面白いね。いいですよね。ありがとうございます。足して100じゃない。そうですね、100です。はい、山城さんは、はい、実は今回は沖江通りの純駆動さんからの紹介で、そうですね、はい、純駆動さんが10周年なんですよね、はい、素晴らしい、いいよね、あの店長もね、はい、あの森本さんに、そう、はい、森本さんに、うん、10周年だから出ませんかって言ったら、私出れないんですけど、うん、どうしても出したい方がいるんですよねって言って紹介していただいたのが砂尾さんです、ね、私の方に来てね、はい、いいことがあるよ、向かいにねラジオがあるんだよと、は悪いけど言ってくれんか。そんなに簡単に。何この悪いっていうの、何かと悪いけど。いや彼ね、いや今とっても忙しくて。でしょうね。はい。いろんなイベント。じゃあのね、もう代わりに行ってくるわと。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。でもそれでもやっぱり山城さんは純駆動との関わりがあるから今日いらしてたんですよね。そうですね。はい。実はね、まあ3年前の、一つのトークショーというのがありまして。はい、それも参加して、本を出した時、あ、はいはい、あの辞典ね、辻、の辞典で、それきっかけで僕の絵をね前から見てるんだよ、はい、でもう一回やってちょうだいって時のねちょっとね断ってた。ほう。第1回目がね飲みながらやったもんで、はあ、ベロンベロンにね、それは講演会を純駆動の中でしているトークショーがベロンベロンになったと、うん、うもうね腰、うまい腰を持ってきてね、はい、43度ほう、はい、私ともう一人女の子いてね、うん、アナウンサーでしたっけ、はい、次上手でね進め上手でベロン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 、はい、で弟子も結構読んだもんで、はい、3回同じこと言ってたそれ以来ね、これ純駆動ちょっと俺にまずいなと、はい、敬遠したんだけども、今度ね10周年だから一緒に遊ぼうと。なるほど、はい、あ、 OK だ、それだったらいいよ、はい、じゃあまた新しく書くからね、はい、一月半前から、はい、例の魚の絵描いてますよ、はいはい、そもそもはこの QAB 熱血釣り塾の塾長、はいはい、釣り名人なんですよね。名人っていうのは、まあまあ、はい、で、うん、その釣った魚を、うん、自分で絵を描く、そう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 、ということをずっとされてきて、先ほど聞いたら100枚ぐらい溜まった、うんうん、溜まってますね。でそれを今回純駆動の10周年記念で、うん、展示会をされるってことですね。50描きました。50、はい、なるほど。でも実はですね、はい、今、番組を始まるまでにの間いろいろと雑談してたんですけれども、はい、見せていただいたんですよ絵、はい、ちょっとね、自分の携帯に映ってたもの、はい、素晴らしかった。うん、私は魚はそんなに綺麗とは思ったことないんですけど、はい、これは本当にシャツとかにプリントしてもいい。T シャツ。T シャツ。で、あともう本当に市場で見れるあのキャラフルな魚そのものだったんです。はあ、すごく興味持ったんです。これは5月26日まで純駆動の地下で、地下で飾ってあるんですね。今日4月26日現在では、もう始まってます。今日から始まってます。今日から始まってます。はい。まあ、ただまだ、ね、ちゃんと飾ってないので今行くとじゃないですね。これから仕上げていく感じですね。今日中にはね仕上がりますね、うん、はい、なのでオンエア、この番組オンエアされてる時はもう綺麗になってますね。ぜひぜひ。そうですね、もう一個ちょっと、もう終わっちゃった、4月30日にトークショーがある、うんうん、あったって感じですね。今回は飲まないのか飲むのかですけど、ね、酒どころじゃない。ああ、うん、お茶飲みながらね。お茶飲みながら、はい、2時間たっぷり喋りました、はい、なるほど、お疲れ様でした。はい、そんな、山城さんは、はい、お店飲食店をされてるんですよね。もう35年目になるかな、はいはい、これは美味しい魚を食べさせる店なのか、うん、釣った魚があまりにもたくさんあるのでお店を開いたのか、どっちか。店が先ですね。店が先で、はい、で店やったおかげで釣りが十分できる、はい、ほら時間関係ないじゃない、はあ、自分の店だから、はい、朝、まあ、5時に終わるとそのまま釣り行って、また次の夜まで、結構23日連続というのが私の記録ですね。ほう、
これ船に乗っていくんですよね。いやもういろいろ、はいはい、船だけじゃなくてね、磯も好きだし、うん、ボートも好き、はい、だから割とねいろんな釣りやってますよ。これさっき話聞いたんですけど、はい、この釣ることの名人、うん、世の中にいるんですけど、いますね。それをどんだけ美味しく食べさせるかっていうのに、まあね、なんでこんだけ手間かけんだっていうような、はい、だからね、はい、もうこれ変な性格なんだよ、はい、やはり例えば人にお願いされるじゃない、はい、即決で断るのまずない、ほうほう、あのって言えません、うん、どういうふうにしたらねこれ好きになれるかとか、はい、ほうほう、例えばね、はいはい、面白いのがね、はい、あったんだよ、はい、友達がねもう歩いてくるわけさね、うん、僕ちょっと休んでる店に、はい、そしたらニコニコしながら来るんだよ、はい、お久しぶりだな、どうかしたの、いやちょっとお願いがあると、うんうん、いいよ何でも言えと、はい、PTA 会長やってくれんか、ほういきなりお前な俺はゆったりしてる時に変な話持ってくるなよと、はい、でどうしたんかって、いやどうせできるだろうとまあ5分いないではね、はい、まあ、OK したんだけど、はい、面白いのその後よ1時間後、はい、やはりね笑いながら来る笑顔のある人をね、はい、ちょっとね警戒した方がいいよ、気をつけた方がいいですねまた来たわけよもう一人、はい、そんな時間1時間ちょうど1時間、はい、そうめったにないことなんだけどね、はい、あ歩いてくるんだから、あこれまたなんか , 笑いながら来るこれちょっとなんかなと思ったらね、パーッと来て、スノー、はい、お願いがあると、うん、どうしたの、実はね飲食業組合の組合長になってくれんか、待て待て俺さっきな PTA 会長は引き受けたばっかりだよとこれはちょっとね考えようなで、ほうほう、まあ、結局はまあ受けて、はい、6年間やってましたよ、はい、だからそんな変なのがある、いいこと聞きましたね、はい、笑顔で、はい、頼むと断れないじゃなくて、今は笑顔の人を見ると気をつけろと、もう逃げるか何逃げないのか足が速いんですか1500得意だったよ、おお、そんな、お店をせっかく紹介しましょうか、はい、場所はどこにあるんでしたっけ、ね、はい、ね、一つはね子供の国の、あ、コザの、はい、うん、沖縄市、はい、そこはビュッフェで、はい、ランチメインですね、予約のある場合は、はい、10時まで、はい、店をやってます、100名まではね、ゆったり入れます、なるほど、最大で180名ぐらい、テラスもあるもんで、はあはあ、面白いのはね、はい、結構頑張りすぎて、はい、学生の予約が入った場合は、はい、新名ナビが来るだろ、はい、新名ナビが、ね、はい、こんなもんでしょ、はい、僕は10名ナビ持ってるんだよ、はい、200名分作れる一つで、あ、一つで、でそれにねこの間作ったのがねとっても面白いよ、いろいろ混ぜたら美味しくなるという発想があって、はい、牛、ほう、はい、馬、はい、豚、ほう、鶏、はい、これのネーミングがね、はい、14汁、なんで14か分かる、はい、なんだろう、10は獣の10なんですか、ブー、あら、ブー、足の数足したらね、あ、そういうことか、え、14、あ、そっか、鳥は日本しかない、ね、そうですね、あーはーはーはー、それでね結構、4回やったかな、ちょっと食べてみたいんですね、うまい、でもやっぱり200人ぐらい集めないと作ってくれませんよね一人分じゃ作れない一人分はねちょっとねできないそうですね、少なくても50ぐらいかな、もう一点お店あるんですよね、あ、もう一つね、はい、青森の店やっていて、はい、うん、古州楽園、はい、僕らは空州楽園で呼んでるけど、うん、ここも結構いいですよ、500ぐらい種類あるかな、これは中野町でしたっけ、中野町です、はい、講座ですね、はい、うんうん、いい、そこにもね入らないもんだから今、うん、本店にも結構持ってますね、はいはい、そんな、山城さんは講座出身なんですよね、はい、もともと講座ですよ、講座、はい、からなかなか出れないな、はあはあ、やっぱり変な友達多いんだよ。そうです、ね、あの林健とかさ、あ、なるほど、ね、デニーとか、はい、もう変なのいっぱい。はい、もうみんな絡んでくるじゃない。副知事候補になったりするんじゃないですか。そんなこと。いや、デニーとはね、またあの彼は僕の弟子。あ、弟子。はい、釣りの。あ、釣りの弟子なんですね。そうそこの師弟関係ははっきりしてそうですね。でも面白いよ。はい、僕はねモアイとかやってるんだけど。はい、政治の話、はい、
それと宗教の話、はい、俺の前で一切やるなと。おお、なるほど、うん、ねえ、みんな違うじゃないか、モアイの中では、はい、みんな同じ話をしようと、うん、はい、なるほど、いうことで和気あいあい、いいですね、これも鉄則ですね、はい、分かりました、はい、ではここで一曲挟んでまた、はい、後半にお話を伺っていきます。お願いします。はい、引き続き QAB 熱血釣り塾塾長の山城素直さんのお話を伺ってまいります。はい、よろしく。本当に面白いです ね。やっぱりね、釣りする方は、まあ、釣り名人って呼ばれる方はたくさんありますけれども、どうやって美味しくこれを食べれるっていうの、聞けない、言えないこともあるかもしれないですけども、うん、やるかやらんかだから、あ、そっか、はい、そんなに簡単に言うんですけれども、でもやれるかどうかはその人次第ってことですね。ね、方法いろいろあるから、はい、まず簡単な方法から、はい、熟成というのが、魚でもできるというのをね、はい、よく知らせて、牛肉とかでは熟成するとかいう話は聞きますけど、魚でも、はい、うん、最初はやっぱり雑味を取るために血をちゃんと取る、はい、ただ長期間保存するんではなく て、はい、ちゃんとしたお手入れといいますか、処理をした後にってことですね。まあ、さばいたらね、私は歯ブラシで、はい、この真ん中の骨の油じゃない血を、はい、血をで結構ね、エラの中とか、ね、うん、結構あるんだよ、うん、ありますね、はい、あとはちょっとしたな、こういう毛細血管、はい、これ押すとね全部出てくるから、こういうのまでやって、塩分はい、3%、はい、これは3%というのは海水と一緒、あ、なるほど、うん、だからね、はいはい、本当に理にかなってる、はい、でふりかけやってもいいし、うん、海水を作って沈めるとか、はい、両方ある、うん、縦塩と巻き塩というんだけど、はい、巻くのが、ふりかける方、はい、これを一番簡単、身をねふりかけて、はい、15分ぐらい置く、はい、あとはちょっと絞った綺麗なタオルで、はい、タオルでもね、布巾でも拭いて塩を取ると、はい、そのままにして、これをすぐ料理してもやはりうまい。あ、どうですか、熟成って長時間置かなくて、一晩置くとかそんなじゃなくて。私は置いてますよ、はい、あ、でも、ね、まあ、でも待ちきれない人は、そう、簡単にやるのは、簡単にやるのはで、普通のマースニーってあるじゃない、はいはい、マースニーはね、この水の中に塩を入れないよ、うん、この振りかけたものだけで、なるほど、もう本当に自然に、はいはい、でついでにね、この塩が魚の水を取っちゃうわけ、うん、だから余計ね、旨味出てくる、でもう一つはイノシン酸が働いて、はい、旨味がねじわっと出てくる、じわっと出てくる、うん、でそれを食べたらやはりうまい、はい、で私の場合は、はい、塩水を作って、はい、最低でもね6時間、はい、でそれをちゃんと拭いて、うん、冷蔵庫でだいたい5日ぐらい、5日、そんなに、ほうほうほう、はい、でそこで注意するのは、はい、腐れてないかチェックすること、うん、あ、なるほどね、そうですね、いい冷蔵庫は腐れない、はいはい、嫌な冷蔵庫は腐れる、あ、じゃあこれ鉄則だから、うん、自分の家の冷蔵庫、はい、もう健康診断でもできるじゃない、はい、まだ大丈夫かなとか、ね、はい、はい、で開け閉めもね、そんなしないような、はい、うん、冷蔵庫にいろんな部屋があるじゃないですか、はいはい、それを決めて入れると、これすごいうまいよ、この、それで食べるのは、うんうんうん、マースニーに限る、何にしてもいいってことですか、あのマースニーは席はね、あのマースニーだけなんですね、はい、これは塩分は 3% っていうのは液体の場合は、はい、そのまま拭くだけでいい、はあ、拭いてそのまま熟成させる、はい、そうすると水分も出るから、はい、これお刺身もですか、お刺身違う、刺身うまいよ、5日経ってはお刺身する、最高、色も何も変わらないんですか、うん、普通ね、だんだん色が落ちてきたりとか、いろいろある、これはね、うんうん、まあ、白身魚もあるし、うん、はい、あと色ついた魚もあるじゃない、はい、これは両方でね試したら、はい、とにかくねっとりしてうまい、とにかく5日間本当に我慢できるか、口の中でねまとわりつく、はい、
へー。でもこんな手間の込んだのお店じゃしないですよね、うん、普通の店。もうやらんよこんなの。そんなのしてたら大変ですよ、成り立たないんですよね。どんだけお金払いがただから僕らはよう釣ってくるじゃない、うん、はい。だからこういう頑張りしながら食べさせて、はい、客のこの変化、本当にこれなんだって、ね、来た時どんなに嬉しいから、はい、いやそれはね嬉しいはず。いやとっても嬉しいよ、はい、で魚の種類言うとまたびっくりするわけよね、はい、あの魚がこうなるんだって。普通は大衆魚というか、うん、そんなに重宝されられないようなものが、うん、その相当変わる。山城マジックにかかると、はあ、うまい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 、はあ、これはねもう食べさせたいけどな、はい、小座まで来ないだろ。こう行きますよ。いや行き、ね、ガチマヨだから行きますよ。はい、二人とももう酒飲めなくなったし、だからね、車で行けます、ね。車で行けます。もう飲まないの？飲めなくなりましたね。うちの店は古酒を、ね、だからそっちも、でもちょっとぐらいは飲める、うん、まだ。いやでもね、美味しいの食った方がいいよ。はい。うん。それはそうですね。でもさっきのねあの簡単なやつもやった方がいいよ。はい、うん、なるほど。やってみます。刺身ね、刺身でかけても全く一緒。はい、水分が出るから。うんうんうん、ごめんなさい。丸というかこの刺身、うん、ふさね、はい、うん、そのままのお魚じゃなくても、うん、刺身状態でも今のことをできるとう、うん、そうそう、あの切る前にね、はい、柵になってる、うん、そうそうそう、まあまあこれがねブロックで、はいはい、パッパッとかけて、はい、ちょっと斜めにするとか水もね、はい、そのまま出てきますね、はい、これがね本当にうまい。へえ、やった方がいいよこれ。でもお塩もそこそこ、塩もね大事ですよ ね、 ね、何でもいいってわけじゃないんでしょ。いやいいんだけども、うん、僕もあの変なと思って知るんだよ、はい、うん、塩マイスターっていうのがいてね。塩マイスター、さっき泡盛りマイスターになってね、山城さ ん、 山城さん塩マイスターで、ね、いて、はい、これにね、はい、こういうのやるんだけど、はい、いいのかないか。あ、なるほど。そしたら、ね、いろんなミネラル入って、はい、多いものを紹介しようと、はいはい、いうので探したのが、青い塩。あ、はい、あれなんですか、はい、あのまあまあいいですよ。本当ですか。それ以来私はね青い塩をずっと使ってる。使いましょう。普通のものよりはちょっと高いんだけど、はい、高いものよりは安い。なるほどね。じゃあお手頃な価格で、はい、中間ぐらいかな、はい、まずは試してください、はい、じゃあ振ってでどのぐらい置けばいいんですか。もうだから最低でも15分、15分でちょっと試 し、ね、しましょう。置く場合はね、うん、どうせ置くなら冷蔵庫の中に置いた方がいいよ。お、うん、はい、振って冷蔵庫に入れて、うん、そうそう、常温だとどうしてもね、そう、まあ、今温度が変わるから、はいはい、もうどっちもちょっと斜めにしたらね水流れてくるから、はい、もしくはキッチンペーパー、はい、置いてやるとかね、はい、いろんな方法はある。でこの塩しお刺身はもう、うん、優しく拭けばいいんですか、うん、この水で洗ったりしないですよね、もちろんね。洗わない、せっかくね、水分抜いてるのに、うん、はい、ちょっとペーパータオルで拭いてちょっとやってみたい。やった方がいい、はい、どうせ酒飲まないんだったら美味しい魚を食べましょう、はい、そうですね、大事だな。いやでもだけど多分ね、美味しい魚を食べるとなんか美味しい、ちょっとでもいいから美味しい酒飲みたくなるんですよね。なんでジュースでもいいじゃない。いや、やっぱり僕はね飲まない人には結構あれよ、厳しいよ。飲まない人には厳しいですね、うん、でも飲み仲間をね、はい、結構やっぱり、うんうん、いつも出してちょうだいと来るんだよ、うん、今回ちょっと話が戻りまして、うんうんうん、この純駆動でやっている、はいはい、作品展なんですけども、はい、この一枚の絵を描くのにどれぐらい時間かかるんですか、うん、原画がですね12時間、12時間、大体12時間、はい、でひどいのがね24時間、はい、大体4時間をね目安にして、はい、集中してやってる。これ何を使って描くんですか。ごめんなさい、色鉛筆ですね。色鉛筆、はい、でもさっきなんか、はい、何色のとか、うん、そうそう、最初ね24でやっていたらもう大変なんで、はい、重ねて重ねて、はい、出てきたのが48色、はい、あ、こんな素晴らしいものはないと思いながら、もっと出たのが120色あ、もうこれ使ったらねとっても楽、はい、でもう一つ押し書き、さっきちょこっと言った鉄筆とかね、はい、紙に穴を開けてる、はい、押して型をつける、はい、そうするとちょっとなぞるとね、その押した部分だけ白っぽくなる。あ、なるほど、うん、これになんていうの、
なんていうの、鱗とかね、はい、そのなんか立体感を持たせるのね、はい、顎とか顎、この原画のって言ったからには次のステップがあるんですよね、うん、あるよ。だから原画も前本を出していて、その本の締め切りの最後の日に書いていたのがこの原画、はいはい、で完成表紙だったんですね、表紙にして、はい、で表紙だから字も被るから、はい、少々のね、あの何でも使える、うんうん、はい、これを今回展示会用にまた原画を出して、はい、これをまた、コピーしたら出るじゃない、はい、このまた面白い紙を使っていて、はい、同じようにまた着色するわけ。あーはーはー。でこれ何時間ぐらいかかる？これもね、だからひどいの12時間かかる。バカじゃないのと思って言わなかったけど、すごいですねこれ。いやーもう本当に、ね、二度と同じ絵がないっていう。なるほどね。っていうのが、うん、5月26日まで純不動の使い1回でやってますので、はい、ぜひ皆さん、ぜひぜひ、ね、海族沖縄の海峡楽しみですね。楽しみですね。最後の質問を最後もう最後の質問聞いちゃいました。はい、はい、じゃあ今日は質問変えたいんですよね。あ、そうですね。山城さんにとって魚、はい、うん、何でしょうか。魚と魚と仲間、仲間、わお、スズメは恋恋したら来るんだろうね。さすが仲間だから歯ブラシで丁寧にできるんですね。そうですね、磨いてあげないと ね、 ね、はい、ありがとうございます、はいはい、では本日の那覇町宝箱のゲストは QAB 熱血釣り塾塾長、どう食べたらうまいかを教える大天才といいますか、自分でやるすごい方ですね。このぜひ小座に遊びに行きたいと思います。今日はどうもありがとうございました。山城スナオさんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。Nuestro invitado del día de hoy fue el señor Sunao Yamashiro, que es especialista en pescados. Bueno, nos ha enseñado algunas recetas y para los que nos escucharon, les agradezco haber seguido, compartido este momento con nosotros y los esperamos la próxima semana. Nos vemos.那覇町グッドニュース。このコーナーは町の中で起きているグッドニュースをお届けするコーナーです、リスナーの皆様からのグッドニュースも受け付けております。森森さん、はい、今日ハーリー頑張ってきたんですよ。いやお疲れ様でした。ありがとうございます。まあすっごい晴れてね、よかったですね。はい、沈黙が続いているさっきも言ったんですけど、ただいま収録放送で4月26日に収録しておりますが、そう、晴れることを祈っている。優勝したんですよ。ありがとうございます。おめでとうございます。いやもう僕見てましたよ、もう見てた、もう手が何個あるんだろう。沖縄そば作りました。作りましたよ。美味しかったですか。そう、美味しかったです。もう今回の一番大成功でした。なるほど。そんな森森さんのグッドニュースお聞かせください。はい、はい、最近ちょっと新しく靴を買いまして、はい、まあ、別にアマゾン見てて、はい、あ、これ可愛いなと思って、ネットで買ったんですね。ネットで買った靴があって、はい、でもちょっと可愛いなと思った靴だったので、はい、それをちょっと履いてですね、はい、友達と飲みに行った時に、はい、その靴可愛いじゃんって言われて、なんか嬉しかった。へえ。いろんなものの中で、はい、靴ってちょっと冒険、あのネットで買うのが、履いて、なんか同じサイズでもいろいろ違うじゃないですか。そうですね。そうなので、よくサイズもバッチリ。ちょっと大きかった。あ、写真撮ってくれて、ね、いやそれは喋りながらお願いします。喋りながら。そうですね。今そうなんですね。じゃあグッドニュースのお届けにご紹介ください。はい。今日も、今日のグッドニュースお届け人は那覇市秘書広報課の、サバコさんです。よろしくお願いします。はい、お願いします。お願いします。サバコです。サバコさん、ご無沙汰ですよね。はい、2年ぶりぐらいですかね。はい、はい、変わった名前ですね。名字ですか、名前ですか。これは名前です。名前、はい、親がサバが好きだったのかもしれないですね。前世がサバだったのかもしれないですね。前世がサバだったのかもしれないですね。はい、すみません、森さんお願いします。はい、早速ですがそのサバ子さんから、グッドニュースをお願いします。はい、ちょっと前の話になるんですけれども、はい、4月の21日日曜日に国際通りで、はい、
あの島全部で大きな祭、レッドカーペットがあったんですね、沖縄国際映画祭の、はいはい、レッドカーペットがありまして、はい、あの昨年は大雨で、そうですよね、傘を差しながら2時間待った3時間待ったとかいう人が、そうなんですよ、大変だった。今年もあの予報が雨だったので、はい、私実は取材であのレッドカーペットのにおりまして、はい、今日来たということはあの市民の友とかそういう、そうですそうです、その取材なんですよね、はい、そうなんです、はい、市の取材として入ってたんですけれども、はいはい、もうあの予報が雨だったのでドキドキしながら中止になるんじゃないかと思いながら、はい、あの行ったんですが、なんと当日すごく晴れまして、はい、もう最高のレッドカーペットでした。すごく楽しかったです、はい、それが、はい、私のグッドニュースですね。プレス席にいたんでしたっけ。そうなんです、ちょっとすいません皆さん、あの朝早くから並んでた方もねいらっしゃると思うんですが、ちょっと特等席で、これ近くで見れるだけじゃなくてプレス席だからプレスに向かって芸能人がやってくるぐらいなんでしょ、はい、ではい、芸能人本当にもう、まあ、2、3メートルぐらいの距離で、はい、あのポージングを決めてくれて、はい、あの目線をいただけるという、はい、特等席でしたね。いい経験でした。いいじゃないですか。すごく楽しかったです、はい、大丈夫ですか。大丈夫です、はい、じゃあ、はい、今日大輔さんの、はい、代打で、もう交代交代じゃなく代打かもしれない。あ、もうぜひあの駒交代でもかもしれないけど、はいはい、今日5月に関しては、はい、でもありがとう。5月3日は今放送なんですけど、はい、4月26日今日、うん、収録現在で紙面が出来上がってるんですね。そうなんです、ちょうど今日、はい、出来上がったものですね。よかった、ありがとうございます。似合ってよかったです、はい、よかったです。じゃあ、お、じゃじゃん、さあ3人並んで撮ってます。 YouTube みんな見てください。はい、では、一面からいきましょうか。はい、一面すんごいじゃないですか。いや、ありがたいですね。はい、この那覇のマグロラインスタンプ販売中。そこか、そこか、まあ確かにこれもですね、流中会議で検索しよう。うんうんうん、これ僕買いましたよ。そうなんですか。ありがとうございます、はい、めっちゃ可愛いです。もう何も使いどころ抜群。送ってみて。わかりました、はい、ピコンってね。で一面の第一巻市で巻市公設市場のこれまでとこれから、ほうほう、那覇町国が対応してるじゃないですか。そうなんですよ、はい、僕たちの課からですね、ちょっといろいろこの掲載してる写真とかですね、はい、記事をちょっと提供して書いていただきました。はい、これは、サバコさん何を伝えたい話なんです。はい、あの第一巻市公設市場、ちょっとまあ老朽化とか、はい、あのそういった問題がありまして、実は6月 の、 あの16日から、はい、今営業している場所ではなくてまた別の場所に移転作業が始まります。今の場所は6月の16日が最終営業日ですね。はい、そうです、はい、であの6月17日から6月30日はちょっと市場閉鎖になりますので、引っ越し期間、はい、ご注意ください。で、ね、で7月1日から別の場所で、はい、市場の営業が始まります、はい、で仮設市場と、はい、まあ、ちょっと表してまして、今の市場からだいたい100メートルぐらい離れた、はい、あの今にぎわい広場と呼ばれている場所、はい、うん、あの前くもじ児童館があった場所なんですけれども、ね、バーベキューとかよくできるところ、はい、その広場であの7月1日から営業が始まりますので、はい、あのぜひ皆さん仮設市場の方も、うん、仮設っていうからには本設というかまた、はい、そうです、うんうん、ね、一旦この閉鎖してしまう第一巻市公設市場なんですけれども、はい、あのその後また同じ場所でリニューアルを予定しておりまして、はい、まあ、ちょっと工事の期間は長いんですけれども、はい、あの3年後の2022年、はい、あの完成を目指して今また帰ってくると。はい、そうです。もうすごいの市場が閉まって変わる話を今回一面に持ってきてくれた、はい、なんか面白い写真がありますね、たくさんね。そうですよね、面白いというのは左側のなんか白黒の写真、はい、うんうんうん、ちょっとこれですか、ね、昔の写真なんですよね。はい、あのこれ1952年頃の写真でして、はい、あの今の巻市公設市場の建物はあの当時もあの瓦葺き の、 あの、はい、建物があったんですけれども、あのその建物の外でもこういったふうに営業を、建物に入りきれなかった、そういうことなんだ。そうなんです、入りきれなかった事業者が外でもこういうふうに営業をしてまして、その様子ですね。これ、まあ、青空市場とか撮ったのはサボコさんなんです。そうなんですよ、実は私が撮りました。ノリツッコミ、タイムスリップしたんですね。乗っただけで、すごいですね、何歳なんだろう。
ありがとうございます、はい、ね、こんな町側の一面に持ってきてくれるなんて嬉しいな。いや、本当にありがとうございます。移転前も後も皆さん、町側に、ね、足を運んでいただければと思います、ぜひ新しい那覇の町側をお楽しみくださいと市長もおっしゃっております、はい、市長の言葉もぜひ読んでみてください、はい、そして第2面で、おー、いい話じゃないですかこれ。那覇市市政施工98周年なんですか。はい、そうです。う、今年で98周年を迎えます。はい、で、功労者、はい、あの毎年いろいろ、はい、あのまあ、市政に貢献してくださった皆様を表彰してまして、はい、で今年度も、11人ですかね。はい、はい、あの、あ、待ってよ、11なんだ、7、8、9、10人ですね。10ですよね。失礼しました。偶数なのにどっから11人かなと思ったんですけど、11人。はい、はい、あ、まあ、11人は私ですけど10人の、はい、功労者を、はい、5月20日のちょっと式典で表彰させていただきます。はい、これ、右下の枠田さん、枠田博さんって、はい、なんか間違う関係ありそうな経歴ですよね。誰が喋るんだ、誰が話すんだ、はい、この方、あの坪屋の陶器事業協同組合の理事を歴任された方で、はい、あの市政今98周年なんですけれども、90周年の時に、はい、あのちょっと市の事業として、あの坪屋焼きの大きなシーサーを、ウフシーサー、はい、皆様ご存知の坪屋の入り口というか、はい、町側の入り口あたりと、はい、そうですね、サイオンスクエアにあるでかいやつ、はい、あのウフシーサーの制作に携わった方ですね、はい、涌田さん、はい、この方も今回表彰いただきますね、はい、ありがとうございます。功労者なんですね、令和元年度、すごいじゃないですか。そうなんですよ、もう令和ですよ。あ、もう令和ですよ、もうこれ令和最初。おめでとうございます。おめでとうございます。令和最初の放送ですね、はい、ありがとうございます。じゃあ、そのこれ言っちゃおうかな、漢字うまく読めなかったけどハブが出たぞの話をしましょうか。はい、ハブ少年、ハブ少年、狼少年みたいな、ハブ少年ハブが出たぞそうそう、ハブ少年って言われても難しいですよね普通に疑問でしたよねハブ少年コラみたいなツッコミとかじゃなくもこれだこれこれ、はい、はい、あの5月1日から6月30日、はい、ハブ交渉注意報といって、あのハブに今注意してくださいという注意報を、あの発令してます、はい、で、まあ、暖かくなるとあのハブの行動が活発になりますので、皆さん草むらに入るときには注意しましょうといったお知らせですね、はい、で、あの皆さんご存知かわからないんですが、ハブ見かけたとき、はい、自分で捕まえようとします、はい、どうしますか、なかなか見かけないけど、ね、どこに通報しますか。え、どこだろう、いや、でも警察かな。そうですね、消防、消防、消防、はい、正解は警察ですね、はい、あのご存知の方もいらっしゃるとは思うんですが、目の前で見かけたら決して触ろうとせずに、すぐに110番をしてください。わかりました。ただ目の前にいる時じゃなくて、あの辺にいた、さっき見かけたとかであれば、あの市役所に、はい、市役所の環境衛生課という部署がありますので、なるほど、はい、そちらにご連絡いただければ捕獲器なんかを貸し出しもしてますので、うん、はい、ぜひ。これよく国際通りで泡盛につけてるあれ見てもいいんですか、あれは見たと、あっち見たって、はい、これ観光課かな、通報、通報じゃない別にカウントしてないですもう全然悪いことじゃないから、どんどんやってほしい、どんどんやってほしい、ちょっと電話はちょっとハブ見たことあります。な、野生のハブはないですね。一回だけ読みたんであって、はい、まあ、まあどこに電話しなかったんですけど、はい、でも確かに全然見ませんよね、確かにね。でハブだハブだって喋ったら、なんか違う毒のないヘビだったっていうのはあるんですけど。なるほど、うん、まあでも確かにな、怖いな、最近ないけどな、はい、5月1日からハブ交渉注意報って毎年出されるんですか、はい、この時期が出てくる時期なんですね。この時期が、はい、そうなんです、ちょうどこの注意報を発令している時期になりますので、皆さん気をつけてください、お願いします、はい、じゃあ2ページぐらい飛んで全部だね、最終ページに行きますか、はい、歴史博物館で素敵なイベントしてませんか。お、はい、今回の企画展が、はい、テーマが那覇の市場
はいですね、しかもこれ収録日の4月26、今日からやってるじゃないですか。そうなんですよ、はい、まあ、5月3日も当然やってますね、現在開催中ですね、6月24日まで、はい、はい、あの一面は牧師第一牧師公設市場なんですけれども、はい、この那覇市歴史博物館のこの企画展示はそれより古い、はい、あの写真、本当に昔の戦前の市場の様子なんかも、はい、あの展示しているようなので、はい、ぜひ皆様ご覧ください。古い市場か。そうなんですよ、戦後だけじゃなくて戦前の市場の様子なんかも、ね、東町の宇布町と呼ばれた頃ですよね、きっとね、はあはあはあ、タイトルお願いしますよ。はい、那覇の市場、獅子町、伊予町、ナーファヌ町ですね、はい、これどういう意味ですか。はい、獅子町が獅子、お肉の肉、うんはい、で、市場で獅子町、はい、で伊予町は伊予が魚ですね、はい、で魚市と書いて伊予町、はい、でナーファヌ町が那覇市と書いてナーファヌ町ですね。これ那覇の市場って意味なんですか、那覇市って意味なんですか。これが もしかしたら書けてるかもしれないですね、 ね那覇の市場と那覇市を、なるほど、はい、担当ほかまさんが書けたのかもしれないそうですね、今回那覇小学校の PTA 会長になったほかまさんが頑張って、そうなんですか、ご存知なんですね、はい、めちゃくちゃローカルな情報が今、ね、1年間頑張ってください岡間さん。じゃあそろそろ行きますか。おだったらのコーナー、いつもこれ引き継いでます、ちゃんと、はいはい、引き継いでますよ、もちろん皆さん楽しみにしている、はい、あのコーナーですよね、はい、あのコーナーお願いします、はい、内名口やアジクタのクイズのコーナーでございます、はい、さすがです。さあ今回の問題はどんな問題なんですかね。はい、今回の問題、一平です。一平っていう言葉があるんですね、はい、はい、聞いたことありますかね、はい、はい、じゃあ一平の意味、一番、はいはい、頭が平らであること。頭が平らであること、そう伝わるかな、はい、後頭部がこう、ね、頭が丸みがない、なるほど、はい、こと、はい、絶壁みたいな、ね、そうですね、絶壁、はい、なるほど、はい、二番、はい、叩く、ほうほう、物を叩く、人を叩く、叩くという意味、うん、3番、はい、非常に、とても、はあ、どれでしょう。私、はい、では4番、夜中に食べるカップ麺の総称、はい、正解、正解です正解、夜中の一平、イエーイ正解、大正解ですね、正解です。じゃ本当の正解ですか。本当の正解、本当の正解は3番のとっても大変、非常にという意味ですね、はい、はい、そうです。これ、絶壁の頭のことなんかそう、それのことはですね、一番の頭平らな人のことはタッペーって言います。タッペー、一平なのね。そう叩くのは、なんか言うんですか。叩くのはですね、まあ、あのタッピラカスとか、タッピラカスとか、そうですね、タッピラカスとか名号をさするって言いますね。そうですね、原骨だったら名号をさとか似てるし、じゃあ例えば一平は、うん、そう使い方としてはですね、はい、一平マーサンドとか、おとっても美味しかったです、なるほどっていう意味だったり、一平ね、二平デービル、はい、どうもありがとうございます、すごくありがとうございます、二平デービルだけだとありがとうございます、ありがとうございます、そうそう、どうもがつくんだ、そうなんです、誠にありがとうございますみたいな、ちょっと強調される意味になるんですね、という感じで使ったりしますね、ありがとうございます、はい、うん、そんなサバコさんは今度担当は何なんですか、今後の担当はあります、なんか今後の担当、例えば、はい、さっきのレッドカーペットのように今後取材行くよみたい、こんないしは、そうですね、5月、そう今日5月3日ですからね、はい、次の取材は何かなまた楽しみにしてますね、はい、楽しみにして、レッドカーペットの写真がどっかにあるとか言ってます、そうなんですよ、はい、私が体を張って、たくさん撮った写真を、はい、那覇市のフェイスブックと、はい、あとは LINE で掲載しておりますので、はい、結構たくさんね、いろんな芸能人の写真とか、はい、見られると思いますので、ぜひ皆さんご覧ください、はい、楽しみにしております、はい、今日のグッドニュースのお届け人は那覇市秘書広報課の鯖山鯖子さんでしたはい、鯖山鯖子でした、はい、ありがとうございました。
はい、ここで那覇市那覇町振興会よりのご案内です。森山さんお願いします。はい、じゃあ今週はですね、まず、那覇市のちょっと事業について広報したいと思います。はい、まずですね、那覇市市政100周年記念事業の、さっき98年って言ってた。そう98年、はい、今年が98年ということは来年再来年2年後は100周年、はい、ということで、その記念事業のですね、ロゴマークとキャッチフレーズの募集についてちょっとお知らせしたいと思います。はい、那覇市は大正10年に、1921年にですね市政を施行して以来、はい、令和3年2021年にですね市政100周年を迎えます。この100年の節目を全市を挙げて祝うとともに、那覇への愛着や誇りを次の時代を担う子どもたちにつなげ、輝かしい未来への確かな一歩を踏み出すスタートとすることを目的に、市政100周年さまざまな記念事業を実施する予定であります。はい、全市の統一感を創出してですね、100周年祝賀の機運を高めるため、記念事業に使用できるロゴマークとキャッチフレーズを今回募集しております。はい、まあ、応募資格はなくてですね、どなたでもご応募いただけます。はい、この今現在もう4月26日から募集しておりまして、はい、募集の締め切りは令和元年の6月14日金曜日までとなっております。はい、お一人それぞれですね5点まで応募、これセットじゃなくていいんですよね。はい、それぞれやっていい、それぞれで全然、はいはい、5点まで応募できます。採用作品の決定および発表は、本年のですね7月末を予定しておりまして、はい、ロゴマークキャッチフレーズが採用された方にはなんとそれぞれ賞金5万円および記念品を授与しますとなっております。募集要項やですね応募用紙等の資料は、市役所の本庁1階総合案内や、各支所そして公民館図書館での配布のほか、那覇市のホームページ上でも公開しておりますので、興味のある方はぜひご覧ください。はい、本募集に関する問い合わせは那覇市企画財務部企画調整課内にございます。はい、那覇市市政100周年記念事業実行委員会事務局までご連絡いただければ幸いです。電話番号はですね098-862-9937です。皆さんぜひご応募ください。はい、みんなで盛り上げていきたいですね。そうですね。100周年に向けて、はい、100周年かすげえな。サバの絵描いた方がいいんですか。描くならマグロですか。描くならマグロにしてほしいですね。まあね、わかんないですよ。そうですね、わかんないですよ。はい、サボ子さんが好きですからね。はい、それとですね、はいはい、もう今日から行われております、第45回那覇ハリーの、お、今日から、はいはい、3週連続でちょっと告知させていただきたいと思います。はい、今年で第45回目となる那覇ハリーが本日5月3日金曜日から、はい、明日5月4日土曜日、明後日5月5日日曜日の3日間那覇市、那覇港と、新港埠頭で開催されております。明日4日はですね、当日いらした方でもハリー乗れるハリー乗船体験も行われますし、はい、最終日にはですね、企業の一般競争、そしてウガンバーリー本バーリーが行われます。本バーリーあります。はい、頑張れ那覇チーム。3日間通してですね、メインステージでは、あのイベント、あとお笑いステージやミュージックライブ等も行いまして、なんと今日5月3日は誰ですか？夜は D ゴイツさんがライブ。明日はですね、ディアマンテスさん。おで、あさって最終日はですね、オレンジレンジさんが、オレンジマンが、はい、オレンジマンも、オレンジマンじゃないです、オレンジマンじゃない、オレンジレンジ、オレンジレンジ、オレンジマン呼ばれてないですよね、呼ばれてないです、先週も答えたって呼ばれてないけど、はい、同じですけど、オレンジレンジがライブしてくれます。はい、3日間連続でですね、花火も打ち上げられますので、はい、皆さんぜひぜひ3日間、ハーリーの会場にですね、お越しくださって、ぜひ楽しんでいただきたいと思います。はい、はい、時間大丈夫かな、はい、いい時間ですね、いい時間ですね、にしておきましょうかね、そうですね、はい、ありがとうございます。はい、初収録どうですか？初収録、いやちょっとね、なんかもう時間の、生の方がいいですか？そうですね、生の方がなんか自分はやる気が出る、やる気って言ったら失礼ですね、でもどっちも楽しいです、はい、どっちも楽しいです、はい、初めての体験ですけど、はい、まあね、収録といっても撮り直すわけじゃないですからね。そうですね、一発勝負ですからね。まあそうですね、もう生と変わらないですね。はい、ありがとうございます。はい、今モノレールにはもうモノレールが流れておりますが、ぜひぜひモノレールの駅の三重橋駅で降りたらすぐ駅前は FM 那覇のスタジオになっています。どの番組も見学自由ですので、自由に見に来てください。見た後は街側で楽しい買い物を楽しんでいただきたいと思います。そろそろお別れのお時間です。はい、街側魅力再発見那覇町ファンクラブ、この番組は那覇町側連携プロジェクトの提供でお送りいたしました。はい、それではまた来週、来週は、公設市場からなんとお届けしちゃいます。そうだ、市長放送、市長放送だ。